いらっしゃいませー。ご注文はお決まりでしょうかハート感が足りない。もっと媚びてもっとお色気を。ふむふむ、お色気か。よし、じゃあもう一回行くね。うん、いらっしゃいません。ごめん、素直に私が悪かったと思う。 でもケーキ以外をおすすめされても困るでしょ

ペロペロあとを引くというかペロペロご主人様、味見を管理りしてもいいですか私も替え玉が欲しいペロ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 ,ペロ ご主人様のお手伝いできますもん別にショコラは味見がしたくてご主人様のところに来たわけじゃないのです私は猫だから味見役でいいご主人おかわり大丈夫ですなくなってもショコラがたくさん作りますからご安心を ショコラが燃えているこれは期待せざるを得ないご主人ストップご主人様が作ってたのを見てたから大丈夫ですよショコラにお任せえっとまずはお鍋にミルクとえっとあとひまわりの種入れるんでしたっけ だから、せっかくだからいっぱい作ろう。そしたらカスタードヘボン。了解。任せちゃって。生クリームも入れた方がきっとおいしい。生クリームは任せて。うわっ。よっ。あ、ちょ、これうまあ、ショコラ。もしかしてこれは非常に危険ないわゆる。 お風呂は好きになれないニャごめんにゃいのですでもご主人様とお風呂は久しぶりで嬉しいのです わにはご主人のお風呂テクがまったく上達してない。<laughs> ししましたかご主人様濡れた猫ちゃんみたいに頭プルプルしてシグレちゃんがいい毛艶だから伸ばそうってずっと伸ばしてますからね長く感じるのはきっとご主人様がずっとお風呂入れてくれなかったからですよご主人はね 草刈りだから仕方飼い、ね、愛猫のお願いも聞いてくれないご主人だから恥じらいにゃんしぐれちゃんもたまにそう言うんですよねでも恥じらいって言われてもピンとこないにャそういう人の感情は。

ご主人様、そででかそれもいいがすすれもけどねー。悪くはないってことにしといてあげても。 じゃあケチなご主人に代わっていつもみたいに私が洗ってあげちゃおううんこわざと顔に。

途中に、お触りはダメですよ。 you ねこパラ